皆さんどうもこんにちは。著作権違反してませんか？昔は YouTube でアニメやドラマ、バラエティ、映画などのフル動画が投稿されまくっていた無法地帯でしたが、最近は少なくなってきていますね。ただ最近多いのが、女性がどこまで露出できるか的な、どこまで男性視聴者をサムネで釣るかなど、ほぼ AV みたいな動画を見かけますが、ああいうのは YouTube 的に大丈夫なんでしょうかね。まあそんなこんなで今回ご紹介するのは、バクりすぎて裁判不可避のゲームたち。実は犯罪行為だったと後から気づいても遅い。何でもそうですが、衝動的に動くのはいいが、事前にこれは大丈夫なのかというリスクヘッジをしてから動きましょう。では行こう。ホッコライフ。正直このゲームやりたい。2020年2月11日、個人クリエイターのロバートが突如として本作ホッコライフを発表。動物の森を彷彿せざるを得ないこのビジュアル。 PV を読めればどう森のバスや飛行機のように列車から主人公が降りてくるところから始まります。そして In the world of Hokko、 そして村の中に点在する可愛いお家の中には、あらあら可愛いまん丸な動物ちゃんたちが勢ぞろい。話しかければあの独特なボイスで答えかけてくれます。ホッコ村にたどり着いた主人公は、村の動物を助けるためにいろいろするらしい。川で魚を釣り、昆虫採取や庭のお手入れ、こんなのんきな日々が続けばいいのになぁと思わせてくれる、このほのぼのとした雰囲気を味わえます。やはり見たことがあるこの世界観。しかし本作はアニマルの森に比べてデザイン的な面で優れているらしい。マジで素材を集めたらクラフトして家具やアイテムを作ることが可能。どうやら村をデザインすると村人が喜んでくれるようです。こういうエフェクトも二頭身の動物も全てに既視感を覚える。まあいろいろ言いましたが、もう動物の森にしか見えません。コンセプトをパクるのは100歩譲って OK だとしても、本当に一つのひねりもなく、オリジナルを超えようと思っている気概を感じられないほどのオリジナリティの欠如。全てが道森に酷似していることから、本作発表時から海外メディアでは恥知らずの動物の森クローンが PC で発売されると言われ、こっちまで気まずくなるほどにブチギレ。トレーラーに関しても圧倒的に低評価が、近年ではダークソウルライクなるものが多くなっていますが、それぞれに世界観が異なっているため、ベースはソウルでも大きく見えればオリジナリティを感じるゲームが多い。しかしながらホッコライフ、ベースがドウモリで世界観もドウモリ、これは動物の森ライクとは言い難く、ドウモリのクローンと言われても差し支えない。列車で村に来るのではなく、護送車で刑務所に行って殺人アニマルたちと刑務所を彩り鮮やかにするゲームとかの方がオリジナリティがあって面白そうなんですけどね。ただ本作 PC で発売予定なので、 PC でドウモリができるという利点があります。あと個人的に動物たちが可愛いです。悪く言えば頭だけ着ぐるみをかぶった人間に見えなくもないですが、このまん丸とした顔が可愛いですね。発売は当初2020年内だったのですが、一人で開発しているためが2021年現在も発売未定。発売してから評価がどうなるのか楽しみです。クラフトピア、逆アカシックレコードと呼ばれるほどに、この世のゲームのいいところとにかく盛り込んでしまったゲーム、それがクラフトピア。盛り込みすぎるがゆえに、これから発売されていくゲームの全てがクラフトピアに似るという逆転が起こるのではないかというほどに盛り込みすぎて、逆に新しいジャンルを生み出した貴重なゲーム作品。そのため本作のゲームジャンルを定義するならば、オープンワールドサバイバルアクションパズルシミュレーション RPG と言えるほどに、あまりの多くの要素が含まれており、カオスな状態に。しかしながら今回ご紹介するゲームの中では、まあゲームの要素としてはパクリと言っても仕方がないレベルのものはあるものの、あくまで様々なゲームの要素を混ぜてしまえば面白いんじゃねという考えのもと作られたゲームであることから、好きな人はかなりハマってパクリだなんだを忘れられますが、ヘキヘキする人はとことん避けて批判してしまうようなゲームに仕上がっています。まず PV を見てもわかるように、グラフィックはほぼゼルダ風のトゥーン調に仕上がっており、戦闘やモーション、パラグライダーといった要素までがゼルダと同じ。さらにはゲームを超えてアキラのバイクシーンまで挿入。またフィールドには世界観には全く合わないゾウさんやキリンさんが登場し、ポケモンよろしくモンスタープリズムというボールを無事当てればゲットできます。一方で大型の動物をモンハンよろしく買ったり、ダンジョンに挑んで強い武器防具を入手しに行ったり、さらにはマルチプレイでマイクラのように農場で自由気ままに物を栽培したりなど、やれないことを見つける方が難しいほどに様々な作品がクロスオーバー状態。そんな詰め合わせセットのようなPC ゲームって大体低クオリティじゃないのと思われがちですが、意外にも完成度は高く、様々な要素があるのに案外バランスが取れているので、ユーザー評価も非常に好評。アップデートも頻繁に行われ、ユーザーの声に随一応える姿勢からフットワークが軽いゲームという認識で運営の評価も高い。しかし少なくともバグや不具合は存在しています。中でも面白かったのが、運営が実装していないはずの水圧の機能を利用して小麦を自動収穫するユーザーが現れ、公式運営が戸惑うという謎のハープリング。このように公式でさえ考えていなかった遊び方を発見できるクラフトピア、ここ数年で流行ったゲーム要素をそのままコラボさせ、既視感を超えてもはや異色やんと言わんばかりの要素ばかりですが、詰め込みすぎることでパクリよりもオリジナリティを確立しまっているクラフトピア。
しかしながら様々なゲームジャンルを組み合わせてもバランスが崩れることなく、さらに言えば面白さを昇華させている点を見れば評価せざるを得ない。全てパクるのではなく、確実に面白い部分をパクってそれらを組み合わせれば面白いゲームがなんとなく作れたというのが本作パズルキングダム。どこからどう見てもパクリでしかない。スマートフォン向けに配信されたパズルキングダム、まあ完全にパズドラのパクリなわけですが、当然のこと本作のリリース直後からネットで悪い意味で話題沸騰。いざリリースして始めてみると、チュートリアルの分もチュートリアルで動かすパズルの位置すらも同じであり、モンスターも同じ、とにかく全てが同じでオリジナリティの欠片も感じない。まさに著作権違反の部類。さらに本作のリリース当初はプレミアムカーキャンペーンという何とも興味をそそるイベントを開催。その内容とは、ゲーム内のダンジョンに参加して入手できるポイントを集めて応募すると景品がもらえるという、他のスマホゲームにはない画期的なイベント。その景品とは3等ゲームソフト、2なんかのゲーム機、そしてなんと1等賞に当選したプレイヤーには中古のベンツをプレゼント。いらん。たとえ当選したとしても、こんなうさんくさいゲームに個人情報を与えていいのか、前つばものなわけですよ。 UI も音楽もサウンドさえもパズドラを丸パクリ。しかも驚くことながれ、開発したのは日本の会社、それは渋谷に存在する会社タイゾン。調べてみると真っ先にプライズゲートという時代遅れのスマホゲーらしき広告が登場。会社の近況を知るためのニュースは2016年プライズゲートのリリースをもって音沙汰かなく、ホームページだけ残して現在存在しているのかすら不明。そんなこんなでネットで瞬く間に話題となり、ガンホーにも通報され、さすがにヤバいと思った運営が速攻サービスを終了。しかしイベントで当選したプレイヤーには配送手続きを行えば商品の発送は行うらしい。しかしながら裁判沙汰にはなっておらず、いや会社の動きがないことを鑑みると裏では裁判が行われていたのかもしれません。まさかの日本の会社がここまでパクるのは珍しいですね。ということで、いかがだったでしょうか。見事にいろんなパクリをご紹介しましたが、やはり大胆にパクってしまうと元となったゲームファンがブチギレるのはもちろんですが、社会的制裁もあるのでゲーム開発者は気をつけたいところです。ただどこまでが OK でどこからが著作権に引っかかるのかは割と曖昧なところもあります。元のゲームよりも別の場所で面白くて世界観を変えてしまえば OK っていうのがソウルライクシリーズのパターンなんですけど、まあ日本のゲームで言えばニオーとかコードベイン的な、個人的にこの辺のゲーム訴えたらどうなるんでしょうか。ソウルシリーズの本質的でもある超難易度に多少世界観を変えて新しく表現している時点で割とグレーな部分なのかもしれないですが、まあ結論としては面白ければユーザーとしてはどっちでもいいです。じゃあ今回の動画で感じた皆さんの意見もぜひコメントで教えてください。じゃあこの動画やったらチャンネル登録やグッドボタンお願いします。では次の動画で会いましょう。キャベツでした。ほらまた。チャンネル登録をすると広告収入が入る。